はい、こんにちは皆さん、スプレアートリーのベラちゃんです。このチャンネルへようこそ。日本といえば絶対にコンビニです。私大好きなコンビニのはローソンとファミリーマート。まあ、今日はね、まあ、大体同じものをファミリーマートとローソンで売ってる商品の比べ動画です。まず大好きな大好きなのはトルティーヤです。トルティーヤ、ローソンでファミリーマート。パンケーキもう結構一緒だね。で、クロッケ、卵、パン、クロッケ、卵。まずトルティーヤからいきます。メキシコでもこれは結構食べるから、日本でね、これあると本当に嬉しいです。これはファミリーマート、で、これローソン、同じ大きさです。で、値段は全く一緒です。230円。食べてみたいと思います。いただきます。おいしい、本当に幸せ。ハムとチーズは本当に完璧だと思う。まずちょっとこれ食べたいと思います。なんかこれは本当に美味しい。1から10だったら完璧な10点です。次はね、このパンケーキ、ローソンのパンケーキで、これはファミリーマートのパンケーキ。大きさ的にはもう一緒。値段はローソンのは110円です。ファミリーマートは108円。まあ、じゃあ食べてみます。じゃあ最初はローソン。全部がいい。匂いと味と、なんかめっちゃソフトな感じで、曲がりの味がめちゃめちゃする。メープルの味があんまりしない。まあするけど甘すぎない。でも次はファミリーマートのパンケーキにします。これ本当にメープルいっぱい入ってる。ローソンのはまあこうです。いただきたいと思います。これも美味しい。だけどこっちの方がなんかメープルの味が超する。まあでもこれ壊れない、なんか割れない、バレるという。でも味だと多分ローソンがいいかな。なんかそんなに甘すぎないから美味しい。最後は卵クロッケパン、これはファミリーマート、これはローソン。まあ大きさは大体一緒だけど、ローソンの方が多分大きい。値段は167円と165円。食べてみます。めっちゃおいしい、めちゃめちゃおいしい。卵の味ね、めっちゃおいしいし、あのクロッケも超おいしい。食べます。これ油か何かわかんないけど、これめっちゃピカピカしてる。美味しい。だけど今本当に2つ食べるとローソンがいいかな。ローソンのクロッケめっちゃ美味しい。皆さんどれが一番好きなの？ファミリーマートとかローソンとか他のコンビニもあるけど、まあということで、楽しいと思ったら、面白いと思ったらチャンネル登録と高評価お願いします。コメントもよろしくお願いします。アディオスアミゴス。